こんにちは、まい先生です。今日は和音のすら二和音を続けて弾くときに途切れないでうまく弾く方法、こんな風に綺麗につなげて弾く二和音のすらのお話をします。今弾いたのは1、3と2、4でドミ、レファと弾きました。意外とこれはね、1、3弾いているときに2、4がレファ、同じポジション内で今弾いている指を戻さなくてもスムーズに準備ができる場所ですから、重さをしっかり乗せ替えるつもりで前の響き、前の音を弾いているときにしっかりと一旦指の下に重さを、指の先に重さを乗せておいて、何の指を交代するかをはっきりしながら入れ替えればスムーズに行きやすい場所です。ですが今日お話ししたいのは、今弾いている指を置いたままでは次の音の準備ができないとき、こんなときのスラのお話をします。例えばミソからドミ、ミソからドミを3番5番から1番3番に変えるとき、これ同じ指を2回使いますから、前の指を押さえておいたままでは次の指の準備ができないんですよね。ちょっとやってみます。ミソ、次準備をしたいのは1番と3番、でも3番の指は今ミの音を弾いています。こんな時考えるのは、次の指をきちんと準備をしよう、次の準備に必要な指、このミの音、これをちょっとだけ先に上げてきちんと、今3番5番を弾いていますが、今から必要なのは1番3番です。これをちょっと上げてきちんと次の鍵盤を触る、こんな風に次に準備が必要な指は直前にちょっと先に上げて、必ず2つとも準備をしてから弾きます。この準備というのは鍵盤を触ることです。鍵盤に触れるということです。鍵盤が折りっぱなしではこれはもう一度なりませんから、一度持ち上げて戻して触り直す、これが大切です。もう一度やってみますね。3番を少し戻してから、しっかり準備をし直して、そして下ろすときに前の指を戻します。5番を戻しながら、これ単音でしたらきちんとつながる音です。そういう感覚で一旦戻したら、前の指5番にしっかり重さを乗せた後、ソからミをつなぐようにソからドミをつなぎます。こんな風に二和音のすら連続した音をつなげたいときには、次の指を確実に用意をすること、前に使っている指があったら少し早めに戻して、残している方の指にもう一度重さを感じ直してから、そして前の指を上げながら次の指を引く、こんな風に乗せ替えをするためには次の指をきちんと準備する必要があります。次に必要な指をちょっと持ち上げて、きちんと次の2つの指を準備をして、まだ残っている指にもう一度重さを乗せ直してからつなげて弾いていきましょう。少し上げる、次の指を2つとも準備する、残っている指に重さを乗せ直す、そしてこんな風につなげて弾きます。練習の間は単音になってしまう時間が随分長くなってしまって、こんな風になると思いますが、実際に演奏で使う時にはあまり早く上げすぎてしまうと単音だけが聞こえる時間が長くなってしまいますから、ギリギリに次の音に行く直前に指を戻して
準備をして、そしてスムーズにつなげていくようにしましょう。どんな練習も少しゆっくりから確実に何を自分がしているか分かりながらすることで、だんだんスムーズに早くできるようになります。指に何かを覚え込ませるように急いですることは禁物です。今のやり方を頭の中ですっかり消化して、ゆっくりゆっくり練習をして、和音のスラ手に入れてみてくださいね。今日は二和音をきれいにつなげて弾く弾き方をお知らせしました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。